Yuka. Aja balan. 下いて。じゃあ痛いのあるで。下いて。ゆまいで。Ba. パンチ。パンチはパンチ。パンチパンチ。今パンチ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 。いやパンチだ出してね。ウシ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 。パンチだ。パンチ。出て出て。パンチパンチパンチ回れ。パンチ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 。パンチ。はい、タッチ。ママタッチ。タッチ。タッチママ。ママタッチ。タッチ。タッチ。はい、もう一回。反対反対。タッチ。タッチ。タッチ。お、なんでその顔。パンチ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 。はい、タッチママ。タッチ。タッチ。龍馬。はい、タッチママ。おいで。タッチ。やった。はいはい言ってみない。はい。よいしょ。Hello 言ってみ。Hello。Hello。早くな、もう誰も言ってないです。わ Hello。はい。はいあて。言ってみ。はいあて。あてはい。早く。あてあやはい。こっちおいで。em hai ate em. 早く早くなあたいはいあたいはいゆりはもうケースでママどうしよう。わバイバイしてバイバイー。はい。